マリオパーティー、おっしゃ、今日も京都でマリオパーティーやってっか。でもって前回ね、こっちのねドンキーのジャングルアドベンチャーっていうのをクリアして、まあね勝つことできたんでね、まあ、このマリオのレインボーキャッスル負けちまったから、まあそれのリベンジはできたんじゃないかなって思います。で今回は3戦目のこのピーチのバースデーケーキ、ここをやっていきたいと思います。なんかね、10月に発売されるなんかマリオパーティー、スータースパーズ、スーパースターズかスーパースターズでもなんかリメイクとしてね、ここのステージが出るみたいで、だからねそれのまあ練習って言っちゃなんだけど、ここでじゃあクリアしていくか。でもってね、僕って結構滑舌が悪い方なんですが、多分今日はね相当さらにやばいです。なぜかというと今日寝起きです。今起きてね10分以内にマリパしてます。この寝起きにマリパやるっていう、このねなんだろうね、この開放感みたいな。まあ、やるか。じゃあ20ターンで言うてね、前回のあのドンキーのジャングルアドベンチャーギリギリだったからな。でピーチのバースデーケーキ、ここはまあどういうとこなんだろうな。また一方通行っぽいな。でもで、ケーキの中から土管が出てきてた。で、なんかのこのこがスプーンから現れたな。よく来ました。皆さん、私、ガイド役を務めます、のこのこと申します。今日はパーティー。ここは大きなケーキの上、とっても美味しそうですけど、飾り付けが足りないようです。まあ、そうか。皆さんで飾り付けを、飾りをつけてケーキを完成させてください。イチゴを飾り付けると、とってもいいことがあるかも。それでは順番を決めてください。でもってさ、これ順番決めさ、毎回俺ビリなんだよな。まあ、今回ぐらいはさよかった。でも言うて3番か。1番マリオ、2番ヨッシー、3番俺、4番ワリオで10コインな。さてと、じゃあこのマップは本当にどう攻略していくべきなのか。あ、でもってスターの位置は、あ、定位置じゃないのかなこれは。あ、でもどうなんだろう、そこなのかな。ずっと通り、今自分の番が来たらすぐにマップを見よう。ああ、あ、早速ハプニング引いたけど特に何か起きたわけではない。あ、またハプニング。あー、これさー、ちょっと待って、ここで結構ハプニング密集してんだ。となりますとね、これ何か結構重要でね、このハプニングスター、これが結構取りづれんじゃねえかなって。前回のさ、ドンキーのジャングルアドベンチャーもまあハプニングあったっちゃあったけど、結局のところさ、自分で選択して自由に選べて、あの道の選択で、それでハプニング取るか取らないかみたいな選択ができてから、今回結構一方通行だな。まあ、やってくしかねえか。あ、で俺もハプニング引き返して、でワリオは、さてさて、この違いが今後の結果にどう左右するか。でもってワリオが1か、で俺らが3。あー、出ました、出た、このクソゲー、このクソゲーオブザイヤー、大賞も待ったなしの、これ絶対勝てねえじゃねえか。勝ち目のないゲームをやらせるな、ニンテンドー、ハドソン。でも絶対分かってるやつの動きじゃねえか。もう事前にさ、結果を知らされてるやつの動きやんけ。ほらな。まあ、皆さん、マリオパーティーとはこういうゲームもあります。もう絶対に勝てないやつもあります。なんでも先に諦めておくのが肝心です。こんなんでね、もうね負けた時のリアクションで、ね、毎回撮ってたのね、キリがありません。でもって、てかマリオ10出したか今。あ、ここからどっちを進む。え、今10コイン払って、
残念外れでキノピオの方。あーなんかあんのか。あヨッシー結構引いてんな。これも引きたい。あー引けなかったか。やばいヨッシーがちょっと頭突き出てんな。うわワリオも10引いた。でワリオも引くと今ヨッシーが2引いてるな。ちょっとこれ覚えておこう。でヨッシーが1か。ね俺らも勝てるやつマジで。あーこあーあーあーあああもうこれダメだ。あーやべえこれやばい。これもやばい。やっぱさっきからさこの1対3ゲームってさなんか1の方が圧倒的有利なんだよな。このゲームやっぱもうあれ1の方が絶対有利なゲームだからこれ。でもこれ完璧に1対3つってっけど個人戦だから自分でコイン取れないと意味ないから全く。ステップね待ってねえゴミ。よし1枚1枚てかヨッシーがうますぎる。ねえちょねえなあもうダメだダメだ今回も勝てた。今回ダメだ。もうスタートから失敗してる。もうちょっとやり直してあれやり直していいから取り直そうかな。2ターンでこれです。皆様2ターン目でこれです。もうやり直そうかな。やり直しありかな。まあいいやり直さない。俺はこれで勝つ。これで勝ちゃいいんですよ。あーしお前一旦休んどけバカ誰が。そんだけコイン持ってんだから一旦ぐらい休めんお前。で俺も引いて、あ俺も10。みんな10ばっか出すな。あでもってハープニング引いたわけないっす。ただワリオがちょっとスターに近いか。あフラワーくじってなんかあれだな。さっき黄色の種がなくなってる。これ待って次さ俺が行く場合2択になって2分の1ってこと。やばくね。あ、でもってこれやばい。これマリオとワリオに勝たしちゃダメだ。取られちまうわ。キノコ一番乗り。え、何？やったことがあるゲームですか？それともないゲームですか？どっちなんですか？どっち？あー、これかー。これはでもワンチャン勝てる可能性あるな。あの、前回やったとき、完全に出遅れだからな。ちゃんと反応できるように。待って、俺 A ボタンで飛ぶんだよな。ちょっと待って A ボタンで。おい、にゃっ、あーもうへったくそーい、へったくそーい。普通に青キノコの上からでジャンプできなかった。へったくそーい。やーっべ、ね、ヨッシーがやばいって止めらんねえって。カッパエビ戦状態よヨッシーが。まあでもヨッシーに勝たしたからまだマシっちゃマシなのか。ただ俺がさゲーム勝ててないからスター取れねえんだよなこれ。はいもうお前死んでろもん。でもってさ俺がなんかあれかこれさ失敗したら上に行くみたいな。なんか今クッパマス見えたよな。で強制的に10コイン。俺はもちろんこのつなぎが青いし緑色だから青よ。これさ残念外れた。惜しい惜しい惜しい。キノピオの方に行くことになった。本当に残念だったな。これじゃあヨッシーがさ上行くってこと。あーただ次のターンで俺が勝ってもダメだな。え、待ってこれさ、ヨッシーが強制的に上行ってくれれば、可能性全然ある。どうなんだろう。それか、あのくじが、もう一回4つから引き直しになるか。それかわかんねえや。でもって、旗揚げ、出たー！これなんか見たことあるー！
兵法が挙げる旗と同じ色の旗を挙げましょう。で、A か B で、A で白旗、B で赤旗。これぐらいは勝たして。兵法は旗を2本同時にあって、まあ、フェイントもあると。これは勝たしてくれ。せめて、ガチでやる、もう。まあな。はいよ。おらよ。ま、誰？え、俺？あ、まあ、マリオか。はいよ。ほらよ。んでな。よっしゃ。そして、俺、間に合う、間に合う、間に合う、間に合った？ OK、よかった。はいよ。あ、よっしゃー！お前らバカー！俺、天才。あー、よかった。あ、やべ。コースター落とした。ちょっと待って。OK！ ごめんごめん、コースター落としちゃった。でもって、またやり直しと。あ、マリオが、あ、キノコ引いたと。あ、あり？そんな連チャンあり？で、青か。いや、これね、逆に青言ってくれて助かった。ハプニング引かれたらやばかった。はあ、そういうトラップ？いや違う、通過したらダメなのかあれ。で、これ俺もスター取れねえから。え、待って、あれやばくねえ、あれ。あ、そういうのも、もう最悪。ジリヒンだ。やべえ、今回のこのマリオパーティー荒れるぞ。俺が、てか俺だけが、もう、てかもう荒れてるわ。あー、ダメだ、絶対勝てねえ。これ距離感が分かんなくなるやつ。もう奥行きが分かんなくてすぐ落ちるやつ。でもやるしかねえ。できればあのコイン袋取りて。いや、もう勝つしかねえ。なんかね、俺まっすぐ走れなくて。やばい、もうすでに手遅れとる。いや、勝たして、お願いお願いします、お願いします。やったーい、勝てたーい。喉、このペースでいったら喉いかれるわ。このペースでいったら喉がいかれます。兄さん、マリオの兄さん、ちょっと喉いかれますね、僕。で、ハプニング、これハプニングあるかな。さっき今30コイン払ってたから、30コイン払えばこのハプニングに止まって、でもって俺毒キノコ、もう最悪だ。毒キノコじゃなきゃ、なきゃハプニング引いて30コイン払って、あのパックンフラワーを植えることができるのか。で、またこれ1対3かよ、もう。ああ、もうこれ絶対、もうこう、勝てねえよ、これ。このゲームさ、1だったら勝てないしさ、3でも勝てねえんだよ。結局勝てねえんだよ。じゃ、もう仕方ない、もう AB、AB で、AZ、AZ でもうヒップドロップしまくれば、もうこいつの妨害しまくる。タイミングよくな。とにかく俺はもうタイミングよく、もう一回でも多くヒップドロップをすることのみ。俺ができることはそれだけ。やべ、一回失敗した。くそ、ダメだ、 A レンダーダメだ。俺タイミングよく押さないと。 A レンダーするとなんか細かいジャンプになっちまう。てかもうこれ絶対無理だろ。だってミスってくんないんだもん。一回ぐらいミスれ、お前ミスってくれ、頼むよ。俺がミスったんだから。くす、てかもうパックン頑張れ、お前。俺なんかせっかくさ、こんなにサポートしてやってんのにさ、お前全然早く、もうダメだ。しかも奪われるし。
このさ、なんだろう、このコイン奪われるの、なんなの、なんでさ、俺らでさ、コイン出し合ってさ、やんなきゃいけないの、運営が出せよ、運営が。このマリパ仕切ってる運営が出せ。お前、2とか3はさ、完全に10コインみんなでもらえたりで、奪われることはなかったぞ。あ、で、あれか、ここで、コインゲットできるのか。で、次ようやく俺が動けるから、いや、もうこれ上行け、もう上行け。あ、強制です、お前。残念でしたね。ヨッシーさん、あなた強制的に上です。やっぱりか。これ上だよな。ほらな。でも強制的にクッパに会うのか。ざまみろ。てかあれ、そうか、ヨッシーでも一応あの、パックンフラワーのアドバンテージあるもんな。あれ、通過で多分取られるよな。どうなんだろう、ぴったり止まったら取られるのかな。俺も一回30コイン以上になってハプニング引いてみたいな。で、ワリオも10コインもらって、お疲れ様と。あ！で、パックン。あ、やっぱり止まらなきゃいけないんだ。ま、止まったやつって言ってた。逆を言うと止まんなければ何の意味もない。え、クッパの気持ち。なんだ、あ、これ1対 3？ てかさっきから1対3が多くねえか？あー、違う、これ！これはね、俗に言うね、多分一方通行系だ。でもってこれはね、もう、多分ワリオのコインをどんどん奪っていくゲームなんだろうけど、俺もこれやんないよ。これね、殴っちゃいけません。もう僕は、ひたすら、飛んできたコインを取ります。あ、くそ、取れなかったか。はい。僕はとにかく、もうハイエナ戦法です。自分から攻撃し、狩りをすることはありません。ごちそうさまでした、皆さん。まあ、こういうところはな、人間としての強みが出たな。CPU ではできない戦法よ。ただ今んとこ誰が有利ってわけでもないな。俺もね、そうだな。え、待ってこれ。どうなる？ああ、普通の青か。なんか面白みがねえかな、さっきから。でな、あの、ハプニングも引かないように気をつけねえとな。いや、逆にさ、でも、あそこの種が巻いてあるハプニング以外は、引かなきゃダメだ、積極的に。ハプニングスター取れねえ。あ、クッパ風船。いや、でもこれね、一回勝ったわ。一回勝ったんで、今回も勝とう。ちゃんとタイミング合わせて空気入れれば、これも全然勝てる。勝ちを狙える。はい、ほい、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 はい、はい、はい、ほい、はい、はい。あ、これマリオが有利か、やべ。やべ、マリオが有利か。あ、よっしゃい！最後ペース上げてよかったな。なんかちょっと、最後小刻みになっちまったかなって思ったけど、逆に良かったわ。ちょっと、多分ね、あの、最初の方負けてた。最初ちょっとあの、ゆっくりやりすぎて負けてたから、これ良かったわ。でもって、あ、やっぱりあれか。ちゃんとジャストで止まんなきゃいけない。で、先にマリオが種を取っちまって、これあれだな。俺が逆にクッパの方行かないか心配だな。それか、ワリオが先にクッパ引いてくれれば、クッパの方行って、もう一回種リセットされるんじゃないか。で、お前はもうそこでくたばっとけ。はい、さいなら。一周したら戻れんのか。え？え？あれ？あ、
これ、あーこれまずい、あーこれまずい。ってことはさ、次さ、ワリオがあそこ先、俺より先通って、でキノピオ引かれたらもう俺クッパ確定じゃね。あ、やばい、あーやばい。ってかそんな戻る時も種取るんですね。戻る時も取る。やばいやばいやばい、バイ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 、やばいやばいやばい、これやばい。これちょっとワリオ引け、マジでお願い、引いて、助けて、お願いね、お願い。もうクリボーさ、お願い、あの3コインしか払ってないんだから、こいつ頼み、俺10コイン払うから。ナイスー、オーマイガー、クッパのとこ行ってるバカ誰が。あ、ミニゲーム、まあでもそんぐらいは許してやろう。リーダーは誰だ、え、何、初めて見るな。テレサのリーダーを見つけましょう。ああ、そういうゲーム。今ルール見てなかったから、何を基準にリーダー決めるか分かんないけど、いやよく分かんなかったマジで。今何をもってあいつがリーダーだったのか一切分かんなかった。いやでもね、今コインだけだったら俺がトップ、まだ全然ある。最初マジで最初の2ターンで俺はもうね挫折したけど、全然いける。それがマリオパーティーでもって発掘ハッスル。これな、前回な、てかあれ、これさ、なんかね、前回やった時これある点数以上取ってけばそれでクリアっぽいんだよ、みんなコインもらえんだよ。だから競い合いというよりかは、とにかく綺麗にやる。でもってなんかこの電球みたいな、曲がって、オッケー。であとはこの曲線を、やべちょっとずれたな、やべちょっとずれてるから、ちょっとなんかガタガタだな、あーちょっとなんかガタガタだね。あ、あ、あ、あー1点足んなかった、多分あの左上の部分か、あれダメだったな。てかこのスティックのさばき方がね難しいんだって。まあでもいいや、コイン奪われなかっただけでも御の字だわ。あ、待って、あー、さっきマリオに行かれちってか。でね、今見る限りこのマップってね、あれがないんだよ、テレサがないからスターを奪えないんだよな。まあ多分パッ、テレサの代わりにパックンがあると思うんだけど、あ、であれか、あのキノピオの位置固定なんだ、なるほど、覚えておこう。あ、まあこれ俺もやっとくか、金に余裕あるから。でもこれ以降は押さなくていいな、ワンチャンマリオが止まってくれればいいかなぐらいの気分でいこう。これさ、あの相手のマスをさ塗り替えられればさ強いんだけど、まあそうもいかないだろうな。てかあとはもう俺がミニゲームを順調に勝っていくしかない。で穴掘りマリオ、あれか、あの宝箱当てるやつだ。これ今んところね無敗だから勝てるぞ、これこれは勝てる。これでもね多少運が絡むな、宝箱の位置がどこにかどこによ よるからもあるから、もうもう爪で爪ゴリゴリで、はい勝ちー、バカが、お前 A 連打で俺に勝てると思うなよお前。これで生きているからな俺、これでな、このゲーム業界食ってるからな、このゲーム、この A 連打のみで俺は食っている。めちゃくちゃ嘘、てかもう10ターンなの、はいや、マジか、え、もう10ターンなんだ、今回早いな、なんかペースが、まだ30分経ってない。
まあいいだろう。でもってじゃあでも逆を言えば早めにスタートにならないとまずいな。はい。あー、いや、やめよう。ここは、取っておこう。で、どうしよう、ここ止まられたら。ここがここにマリオ止まったら俺もう、めちゃくちゃ後悔しそう。うおーん。オーマイガー、オーマイガー。うん、ワリオの真似はあんま似てねえな。俺が似てるキャラの真似って何なんだろう。あ、これなんかいいやつ来い、なんかいいやつ。これ、まあ、勝つか。B 連打で、これも絶対避けないとな、障害物。ちょっと、ごめん、黙るわ。黙ります。あ、終わった。あ、終わる。あ、皆さん、皆さん、終わりました。すいません。もう、もう。ねえ、一回ミスっただけでもう死ぬじゃんね。15コイン持ってかれるの嫌なんだけど。ざげんなってもう、そんなに奪わなくてもいいじゃねえかよ。もう、あ、よかった。これ買わなくて。これ買ってたらちょっとあれだな。終わってたわ。もうでも、もう俺も早く行こう。あー、もう全然進まねえわ。進みやせん。あ、待って、あいつ戻ってきた。あ、なんだあれか、続きだったんだ。じゃあもうこれは確実に行けるから。まあでも、ワリオが行く分には問題ないか。問題は、やっぱ俺が早く行かないと、そこ。てか、さっきからさ、まっすぐ進むの、おっせんだもんだって。まっすーの、なんか目がしょぼいサイコロの。あー、くそ、クッパの気持ち来いよ。クッパの気持ち来てさ、俺にコインよこせって。で、これさ、全然さ、逃げれねえんだよ。これもさ、一が有利なゲームだよな。来んなよ。待て、ねえ、危ねえ、ギリギリ。これさ、なんかある一定以上までさ進むと、もうなんかそっから動けなくなるんだよな。何なんだろうこの仕様。このなんか無駄な仕様がよくわからん。でもってこれあんまコインの移動ないんだな。助かったわ。てかもうそろそろ俺に大きい目をくれ、マジで。てかみんなハプニング引いてんな。俺も引きてー。ハプニングスターが欲しい、俺も。あ、これ、ワンチャンあるか？あー、いや、これあれだ、どっちみちヨッシーが引いても意味ねえ。あ！あー、そういうことなんだ。スター持ってなかったら意味がないと。ねえ！もうさー、いい加減にしろ、マジで、もう。サイコロ全然機能しねえじゃねえか。やべえな、今回結構運が悪いな、単純に。あ！あ、やめろ、マジやめろよ。ねえ、しかもなんで元からどっちもルイージになってんの？やめろよ、マジで。あの、くれなくていいから奪うな。くれなくていい、何もいらない。ねえ、マジ、ねえ、奪わないで、ほんと、奪うのだけは。よかった。やったー。ありがとう！臨時ボーナスだー。しかもヨッシーから奪えたのがでかい。ワリオさん、ありがとうございます。感謝です。あ、これはあれか！これもな、壊しに行かないで、飛び散ったコインを、ハイエナしていくのが一番か。と言いつつ、
やっぱり。よし、オッケー。あー、でもなー、それでも自分でちょっとコイン取りに行った方がよかったな。全然、ダメだったわ。多分、6コインか7コインじゃないか。あー、ま、あ、ワリオがめっちゃ取っとる。まあでもワリオ0だからいいか。ワリオにそんぐらいハンデ与えねえとやべえか。いいだろう、ワリオ。目をつむってやろう。あ、オッケー、ハプニングじゃなかった。てか、マジでさ、俺にサイコロの、ねえ、ヨッシーも、ヨッシーに抜かれるってどういうことなの、これ。よーし！ねえねえ、もうそろそろ俺に目くれよ、マジで。そろそろ確率収束してもいいだろう。はぁ？だ、このゲームは、マジで。あ、押しちゃった、A ボタン、もう。A 連打しちまったよ。ね、もうマリオ止まれ、もうここ。もうだったらマリオ止まれ。もうこれ止まんなきゃさ、もう本当に。もう、帳尻合わねえよ、もう。もうさ、で、これは、あ、4人ゲームね。やばい、これ負けそう、マジ。ギブミーハンマーブラス。これも見たことないな。初見だ。あ、嘘、初見じゃない。全然初見じゃない。これ全然コイン取れねえやつじゃねえが。俺がさ、1コインでもいいから、取れればよかったのに、1コインも取れなかったゲームじゃねえか、お前。ハンマー。あー、取れる。よし、1人落ちた。ね、これさ。ね、取れない、全然。ね、さ、これ全然取れねえんだって。ねえ、これ全然取れなかったって。もなんかさ、触れても判定が分かんねえんだって。まあでもみんな取れてないから、まあ一旦許すわ。一旦許す。ただこれ待って、ヨッシーに先行かれんのマジで嫌なんだけど。これどうしよう。クッパ行ったらもう勝ち目ねえぞ。あ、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 おーい！神様はちゃんと見てるんだよな。てかさ、マジ喉枯れそう。喉がそろそろ痛くなってきまいりました。寝起きにやっぱり声出すのってあんま良くないですよ、みんな。あ、そうか、あれがドッキリの子だ。じゃあもうこれもう大きい目出せ。よし、間に合った。で、4択、まあこれ4択外すことないから、これはまあルイージの緑でいきましょう。いや、よかった。あ、全然よくねえわ。もう死んでくれ、もうマジくたばれ。4分の1引いちまった。あー、もう踏んだり蹴ったりだ。待って、みんなから待って。ねえ、俺だけさ、俺だけさ、嫌な気持ちになっとってさ、本当にもう平等じゃない。クッパ、あー、そうだ、ミニゲームで、90点いかなければ。これ勝たないとまずい。これは勝ちで。てか、なんか、今日単純に運が悪い。いや、でもマリオで、マリオ引いたから、まあ、チャラか。これね、眉毛がむずいんだよな。あ、俺こっちか。押して。やべ。こうか。眉毛がね、むずいんだよね。これ90いっただろう。なんでだよ！論外じゃねえか！なんでだ？え、なんで？何が悪かった？ね、何が悪かった今？マジ？ 80 いかないの？何が悪かったか説明して！何に対する減点？ねえ。何に対する減点なの、あれ？ねえ、もう一気にゼロコインだよ、みんな。どうしようか。マリオブルーって何？マリオはレッドだよ。何がブルーだよ。あ、そういうこと？
海の中にある宝箱を、二人一組で引き上げます。海中は A で泳ぎ、船の人は、あースティックグリグリね。あ、俺はあれか、泳ぐのか。了解した。もう取りまくるぜ。で、一番下がでかい。ああ、勝てなかった。嘘だろ、 A 連打負けだ。巻き取ってくれ、ね、巻き取って。あ、これ落とせ、落とせ。あ、落とさなかった、クソが。クソ、落とさなかった、あいつ。で、あれを取ろう。もう、これ以上あいつから取らせるな。やばい、でかいやつ取られたの、でかかった、痛かったな。ねえ、これ奪えないの。あー、やばい、でかいやつ取られたの、でかかった。くそ、あれ A 連打負けたか、やばい、ちょっと。あー、5コイン分負けてんな、やばい。ちょっと A 連打、ちょっとあなたな、ちょっと移動に結構力加えちったせいで A 連打できなかった。あの連打とさ、同時に何かやんなきゃいけないゲーム苦手だな。で、残り5ターン。一応俺だけどさ、今クッパのさ、マス行っちまってっからさ、それがダメだな。で、あとハプニングもうちょい引きて。てか、あとマス、もう全然ね、サイコロの目が出なかったのが本当に今回ね、マジでやばかった。全然ダメだ、サイコロの目で負けそう。で、マリオが追加投資して、いや、これマリオは初めてか。俺でも、俺もさ、ハプニングもう2回ぐらい引きたいな。できれば。てか、マジでさ、全然俺さ、進んでないからさ、目が。で、あれ、よし、行かれるな、これ。あ、しかもよし、58も持ってるわ。あ、やばいな、これ。しかも絶対にもうクッパのとこ行かないから。いや、待って、あそこでマジクッパ引いたのが本気で負け筋。最悪だわ。あとでもな、せめてもうちょいマスの目が出てればな、クッパターンし、あのクッパの方行ったとしても、まだどうにかなったんだよな。で、これあれだ、ヨッシーが、なんかあの、マリオか、ワリオのところ行かないとダメだな。いや、ちょっと今回運が悪い、マジ。そう考えると、マリオでスター奪えても、ダメだな。ああ、あんま引けない。ああ、これでコイン結構取んないとまずいな。ああ、のこのこと、あれか、覚えるやつか。てか、なんかあれだな、これ俺、このゲーム多いな。まあ、これはちゃんとよく見てれば、でもだ、これ攻撃する必要ねえから、もう、あの、相手に触れればいいから、とにかく、ちゃんと俺は、のこのこ覚えておくことが大事。はい、フィニッシュ。これはね、さすがに、てかこれ勝てなかったらもう俺は何で勝てるのかと皆さんに問いたいです。で、今んところあれか、ヨッシーがダントツか。で、俺できればさ、ここののこのこまで戻りたいんだけど、これ戻れないような、多分もう圧倒的にマス目が足んねえから。で、出た、これマリオオーケストラやべ。このゲームさ、俺か、前回完璧にさ、演じたつもりだったんだけど、完璧だったはずだったんだけど、全然勝てなかったんだよ。タイミングとかもあんのかな、なんか、細かい。A ボタンタイミングよく押すだけだからさ、こんなんもう負けようがねえって思ったんだよ。なのに負けたんだよ俺。
もう真剣にやるか。下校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 ガッガッガー。これはどうなんすか。なんでー、なになになんでなんでなんで、ほんとなんでなあ。お観客、おいクソども、おいゴミどもが、教えろお前ら、今の何がダメだった、マジで。せめてなんか点数化してくれ。あもっ、まあでもお前から1個奪ったからな。まあこればかりはな。あーよし引いた、まあ最悪。ねえこれよし、多分よしミニゲームスターいけるわこれ。あーしかもこれやばい、 100% 勝てるやつ。あでもあれか、これ1回なんかワリオがやってミスったやつだ。ってことはいけるのではないかと、ミスるのではないか。まことしやかにささやかれているぞ。見せよーし、 OK。 てかお前そんなさ、とんがってる杭にさヒップドロップしたらもう入院もんだろう。一撃でミスしろよ。あと、てかあと何個あんだ。あーくそ、やばい、よっしー、もうこの恐竜なんでこんな強いの、この恐竜。なんだったらお前人間じゃねえんだから帰れ。まあ俺がさ、わざわざさ、ピーチじゃなくてお前を選んだんだけど、でかいます。んー、まあ微妙。あ、いやー、ここでこれ引くか。え、でもこれ狙えるんだよな、ワンチャン。まずは真ん中狙うか。3010の次か。あー狙ってこんなミスすんのほんとダメ。え、俺を引かなければいい。最悪死ね、マジ。ねえ、もう、目押ししようとして全部失敗してるじゃねえか。まあ、分かったことは俺に目押しの際は長いや。うん。もうこれからランダムでやろう。無理。で、次のターンで多分クッパにコイン奪われっから。いやー、これ自利品だ。あ、しかもワリオまたハプニング引くか。そうなるとこれきついな。やだやばい、ちょっと今回はね、結構完膚なきまで負けじゃね。だいぶ運が絡んでの負けだと思うわ。てかそもそも多分これマリオが俺のマスト真ん中あったらさ、圧倒的に負けだよな。あーまあこれも勝つしかねえわ。いやでもこれね、一直線でいってちゃんとね、この距離感間違えなければ。なんかさ、俺の目の前のなんかこの大きない、俺の目の前。あーマジか。ねえ待って、俺の目の前なんかあの三角のさ、障害物多くなかったですか？ねえ。ちょっとさ、ずるいんじゃないんですか？任天堂、ハドソン。ちょっとこれ抗議しますよ。いやー、つってもさ、これどうせさ、クッパにコイン奪われて、で、クリボーにもコインまた10コイン払って、ねえ、マス目が低いんじゃが。ダメだ、今回もうほんとクソだ、運が。
たすら運に負けてる。サイコロの目も出ねえし、クッパ行くし。いや、これマジゴミだ。あー、しかも発掘ハッスルだ。いやー、これ苦手だ。これ得意かと思ったら苦手なゲームだった。ほんとこれ。いざやってみてよかったわ。これ苦手だ。あー、ダメだ。めっちゃくちゃなんか複雑。しかもこれ思った以上にさ、余計な距離来すぎちゃうんだよな。あー、ちょっとなんかな、いびつだな。その96点ってどういう基準？俺多分80いかねえんじゃねえかなって思ったんだが、その96はどうやって出したの？なんかテストで選択問題全部合ってたみたいな、そんなテンションなんだが。で、待って、マリオがまた行っちまうよスター。ねえ、これさ、確実にさ、いけるの羨ましいよな。俺がクッパ引いたからお前らいけんだからな。てか一旦さ、クッパ引いたらさ、もうリセットしろや。ずるだろ。で、ヨッシーがもうめっちゃ前行くもん。そんなのにさ、俺ここでさ、こんな立ち往生してさ、ずるだよな。で、また10コイン払うんだろ、これ。しかもスター取れねえじゃん。なんだこれ。てらんねえよ、マジで。はあ。もういらねえよ、もう。やべ、マジで今回勝ちの望みがない。あ、で、よし、引いたけど、やーべえな、これ。ちょ、ハプニングも食べとるんか。今回あれだ。ボーナススターな、あー、もうしかも阿弥陀とか、もうボコボコだ。ボコボコにされちまうよみんな。どうしようこれ。もうこれもさ、見ているだけじゃん。あ、終わった？うん。もうなんか見てるだけじゃんっつったけどさ、もう見てもなかったわ。もうスマホ見てた。もうスマホ見る時間。うん。スマホ見る時間です。多分あれだろうな、なんか校長先生の話聞く時間みたいな。イコール実質スマホ見る時間みたいな。まあ多分先生に怒られるんだろうけど、でも校長先生の話は長いやつがいけない。長い校長がいけない。スマホを見ている俺らが悪いんじゃない。ね、待って、もう本当やめてね。マジ。もうこれ以上本当に俺から何も奪うな。俺に干渉するな。ね、俺に干渉しないで。ね、マジで、俺に干渉すんな。俺はもう関係ないから。ね、マジで、本当に本気でやめて。本気で、本気でやめろ。本気で。未だかつてゲームに対してこんなにやる気が出なくなった時はなかった。え、
こっからさ、勝てる見込みある？みんな、どう思う？ここから勝つ方法ってあるかな？ねえ、誰が教えてくれ？こっから勝つ方法を教えてくれ。あー、スター持ってないの俺だけだ。いや、なんだったらスター買ってないのも俺だけだ。多分俺あのスターそもそも俺のじゃねえし、マリオのだし、まあ別に人からもらったもんだからあげてもいいし、別に悔しくねえし。まあせめてミニゲーム勝つか。あー、これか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 ー、ミニかー。もうしょうもねえネタも挟んで、でスティックを倒してスピードアップする。なるほどな。そう、あんまりスピードアップしすぎると途中でなんかパンクみたいなの起こしちゃうんだよね。なんかスリップしちゃうのか。え？あー、これよくわかんねえな。なんかこれさ、倒し方がよくわかんねえ。倒し方がよくわかんねえ。ねえ、ねえ、もうよくわからないまま試合が終わっちまったよ、みんな。どうしようこれ。あー、よし、100コインいってら。もうあのかけるの部分もうないや。1になってら。3、あー、試合終わっちまった。もうダメだ、終わっちまった。あー、俺だけ持ってねえや。あー、もうコインもしょぼい。あー、ゲームスター、あー、よしだ、もう、あー、もうダメだ、完封なきまで負けだ。あー、ダメだ、ほんまにダメ。あー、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 ああ。あ、そういえば何が起こるんだろう。スターが集まって。あ、ろうそくが灯って綺麗だね。あ、俺が、あれ、俺は？俺は？ね、俺をのけものにしないで。ね、俺をのけものにしないで。ねえ、やめて。ねえ、もういじめないでよ。もうそういうのやめようよ。てか、なんだかんだでさ、これ。あれだっけ？なんか1回目のさ、マリオのレインボーキャッスル？あれもヨッシーだったよな。なんだかんだで2回目だぞこいつ。って圧倒的だな。そして俺全てにおいて負けてんじゃねえか。俺何にも勝ててねえじゃねえか。あー、今回はマジでボロカス回だったな。反省しよう。つうわけで今回マリオパーティー終わります。次回のマリオパーティーこそは勝ちます。ご視聴ありがとうございました。じゃあねー。